どうもよっよっよっ。まあね、今日はね、こういうブルーマンでね、ブルーブルーでやっていこうかなと思ってるんでね。そうだね、まさかの。ちょっとね、背景がね、消えちゃうやつね。すると、服消えちゃうんだよね、全員。全員ってか、俺らがね。後でちょっとやってみるんで。まあ、いつものね、やりますか、タイトルコール。やりますか。いきますよ。今日の、リクトこの番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。はい、まあね、そうね、今日はこういうメンバーでやってて、まあ今コメントでね、リクラム、リクマルって何って言ってるけど、一人だけリクマル推しがおるけど全然流行んないっていう。いつも流行ってないですよね、リクマル。流行ればいいんですけどね。うん、まあその、で背景ないと落ち着かんくない？みんなでも、そうね、みんなでもいらないっすよ。ちょ、一回背景出してもらっていいですか？こうなりますよね。消えたわ、消えた、消えた。こうな感じで2人消える。常識どうですかね、これ。これでいきます？お、じゃこれで一回自己紹介やりますか、これでね。よしよし。はい、一回戻してください。そうそうそう、だからもう結果ね、そういうことなの。こっちの方がいいね。知らな、知らなかったな、青で、うん、青で消えるなんてね。そうね、消えた、消えた。まあ、みんなが知ってる人なんですけど、一応自己紹介。ああ、ID 乗ってないけど。あ、俺乗ってないな、ID。日野で、代表やってます、星です。お願いします。早い、はい、簡単。次、最近、フィノに入った、大地です。はい、出た。お願いします。はい、イエーイ。身長は184です。あ、おー、でけえわ。嫌いだわ、嫌いだわ。184って異常やからね、言うて。バリバリでかいからね。そんな高い。いや、184はもう病気よ。俺180で見上げるからね、普通に。病気、普通に病気。あ、そこもでかいです。箱変わらんし。それさっきね、暇やったから、こう、ドラえもん描いたんやね。おお、個性だいぶうまい、だいぶうまい。個性豊かでしょ、これ。これね、まあもう性格出てますよね、大体。まあちょっと目立ちたいんかな、こうでかく描いてね、この人は。この人、それ大体何年、何年ホストやってんすか、これ。大体ホスト、誰でもドラえもん描けるからね。俺は、え、超下手くせ。11年くらい、ホスト。ま、勉強する気、勉強する気ないやろ、これは。絵心ゼロやん。いや、やっぱ大地くんが上手い、やっぱり。お、どれどれ。なのに、こんな、こんな絵のくせに字めっちゃ綺麗っていうね、これね。字達筆、そう。左おかしい。はい、消しまーす。はい。そうですね、まあいつもね、まあでもその、自己紹介みんな適当だったんで、俺がまあ、口、加えると、まあうちの代表フィノのね、クラブフィノの代表をしてる、競技総士代表。はいはい。はいはい。まあ、今一応のんびりクラブの会長をやられてる。あれは存続してんのかな、まだ。一応もうギリギリ。ギリギリ。今月までですかね。もうすぐ倒産するね、もうすぐ倒産。そうそう。のんびりクラブ会長の、クラブフィノ代表の黒木総一さんですね。そして次はですね、このこちらの、はい、巨人がカリスマホスト、こちらの巨人って何だ、希少種の巨人が気候種やろ。まあもともと、もともと福岡で9年前に一緒に働いてて、まあ俺の先輩なんですけど、いやね、もともと売り上げも指名も一回も勝ったことないっていう。いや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 、完璧なイケメンが来ちゃって、めっちゃ気まずいやんそれ。そうそう、福岡のホスト多いですよ、本当に。そうね、フィノはもう引き抜いてないのに、引き抜いたって言われるからね。引き抜いてないからね。全くもって引き抜いてないからね。だからもうめちゃめちゃね、もう仕事できるし、もうな、まあ仕事っていうか、まあ身長高かったらね、結局まあ身長でしょ。いやいや、そこじゃないやろ。身長、いいや、有利有利。結局身長なんでね、うん、すべては 84っつったら、もう俺と2センチぐらいしか変わらんけど。そうね、すごいよね、大体2センチだね。すごい。座高が違いすぎるやん。だって頭一個分、ほんと立ち上がったらこんぐらい違うからね、こんぐらい。こんなこんな。ほんとだ。いや、これガチだよね。大地くん何歳、大地くん何歳ってよ。あら、ほんとに以上っていいの ?32 です、はい。マジで、マジで、何その気まずいやん、マジで。ほんとに、ほんとにバカんでいいし。めっちゃ持たないかよ、俺。32歳です、32歳です。ほんとに
や新人やからちゃんとプレート。いや見えんからね本当に。おすごいねプラチナ退入いなかったって言ったって言ってま。あ行った。すごいねプラチナ退入行った。見たんだじゃあ。あ2月。え見られてるよ。じゃあだけもう希少種やから目立つんでしょ。いやワンちゃん2メートルないし2メートルないよすごいねでも分かるってすごいねすごいね印象残ってるんだろうねはいもう話は置いといて今日のあのね今日のあの質問を考えてきましたのでねはい、はい、いいですねそうですね、まあ、いつも大体これで30分話してるんではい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 まあ売れっ子2人さんなんでねまあ年も31と32歳ってことで誰が俺30年まだ20代よメガネなんでなのしつこすぎやろあら伊達メガネや伊達メガネ危ない危ないおしゃれおしゃれしてるおしゃれ分かるかいねメガネもかぶっとったな俺ね字汚いからねあんま嫌なんだよねこれこうこれ見やすいかな A って書いたら答えになっちゃうもんね9か9はい、今日の質問ですはいはいホストホストあるあるホストあるあるいいでしょいいでしょあるかな見てください、この達筆な字をどうですか、この字漢字弱い、うるせえそう弱いわ、漢字大地くん、メガネですよホリエモンが言っとったけんね青メガネ、青メガネ、青でしょ漢字なんかいらないってホリエモンが言っとったからで、かぶらしてきたでしょ、絶対にいやいやいやそれやばいでしょめっちゃかぶっとるやんいくらこれそうそう、だからまあホストあるある面白いなと思ってホストあるあるまあでも、そう、まあ、ホストあるあるの前にもともと大地君は美容師なんですよねそうねで、まあうん、美容師あるあると元、何でしたか、カリスマホストでしたっけカリスマホスト全然思わないけど、まあそのまあホストしかないからね、俺はねで美容師あるあるとかも聞きたいしね、うん、あめっちゃあるある言いたいね、言いたいねあるある言いたい言ってください、じゃあホストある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 、うん、早く言いたい、まあ、やっぱ早く言いたい、まあ、イベント前日になるとねやっぱ女の子は誰かしら身内が死ぬからミニチュア身内がね不幸なあイベント前に女の子が女の子に身内の不幸があるそうそうそうあるあるそれあるあるそれめっちゃあるわ来てくれないですね来てくれないで俺インフルエンザが多いけどね俺11月だから誕生日がインフルエンザめっちゃあるわインフルエンザもめっちゃあるあるやわみんなだってもうホスト10年以上9年やばいねやばいやばいベテランすぎるよだからもうねあるあるめっちゃあると思うよね、うん、多いねそうめっちゃあると思うだから早く行ってどんどんホストあるあるなんだろうね大体締め日前日になると大体みんな風邪をひくっていう、うん、いやいやみんなやん似たような感じねあるみたいな感じですねあるいっさ何本だってイベント前に身内に…てんてんてんですね、うん、そうだね、てんてんてんで書く必要ないし書いてもいいけど書いてる間無言やんやっぱりね何があるかなうんいやでもね俺もまあさっき話しててまあホストあるある何も思いつかんなと思って全然思いつかん、ね、9年10年やってるとね、うん、あるあるっていうのも当たり前すぎて忘れちゃってるんだよね、うん、感覚がねもうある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 そうそうそうなんよねもう普通すぎて、うん、当たり前になっちゃってるんだよね、うん、普通すぎるんよねあるあるそうそう今日もコーヒー飲んでますよそうそうでもじゃあだから美容師あるあるを聞きたい逆に美容師あるあるそうそう逆にホストになる子が多いそうね美容師からホストになる子多いけどとりあえずシャンプー中に顔につけてる布が取れたとき超気まずいっていうえシャンプーあのー、布のやつやったやつみたいなやつねこれ布が取れたときにいや気まずいのはこっち側でしょそれはお客さん側も気まずいえ取れちゃった方も気まずいあ取らせちゃった方もめっちゃ気まずいよやっぱすいませんみたいないやもう下から見られると超嫌やけんねあ見るんだ俺見ないもん気まずいから目あったらめっちゃ嫌だ気まずいてか俺自分でかけるけどねかけるかける自分でこういやてか絶対だってもうあんな角度されたら取れるに決まっとるやんねいや間違いない絶対目つぶっとるもんガーゼの下に絶対取れるよでもあれなんかあの軽いやつかけるけんじゃないもうちょっと重いやつにしたらいいのになんであんなペラペラなねそうそうあのそうよあの髪もっと大きくならんのかねそう間違いないねホスト同士のいたずらとかあるいたずらいたずらいたずらは毎日してるけどね俺はいたずらの帝王はこういうことだねいたずらしかしないよいたずらしか、うん確かに。いやほら、みんなね、あるある好きなんですよ、あるあるが。みんなあるある好きやから。俺ね、ホストする前建築業やってたから、2年。
ああ、そっかそっか。鉄筋やってね、鉄の筋肉って書いて鉄筋やからね、うん、そうそう、全然思わないやん。鉄筋でもね、力あるもんね、リコね、うん、美容院行くよ、そりゃ美容院行かないとやばいね美容院行かないよ、自分でやってないよ、全部すごいことになっちゃうわ。染めないからな。鉄筋あるあるとかないもんね鉄筋あるあるないね何かがめっちゃ重いと思う。 あのね、新人はあの休憩の時にジュース買いかされる、うん、それぐらい鉄筋、鉄筋、儲かる。儲かる、儲かるってか、まあ日給だから、うん、まあ働いた分1万円ぐらい。ただまあやっぱこう仕事後にこうやっぱどうしても遊び行っちゃうから もらってもそのままバイみたいな。こう、ああそっか、若い時あったからね。そうね、中洲グローっていうお店です。大地くんはクラブグロー、みんなグロー、もともとグローでコアにいたんだね。そう、あグローから移籍してコアにいた。グロー多いな。何年前ですか。何年前、何年前買ったの前。中洲なんてだんだんグロー、なんで俺ら6年前ぐらい。あそうか、てか長すぎな。うん、働いたのはね長いね。ポストあるあるか。ポストあるある、何があるっけ。あ、まあでもね、新人は、うん、なぜか焼酎濃いよね、作ったら。あー、濃いな。なんか、居酒屋の水割りぐらいの量がね、うん、なんか濃く作るよね、新人の子って確かに。あれなんでハーフレベルがあるよね。で、俺らもそれがさ、もう慣れてるから、濃いさが、うん、でも普通の人からしたら、これ、濃い、薄いっていうのがこんぐらいみたいな。あ、多分居酒屋レベルの感覚やね。そうそう、居酒屋で水割り飲むと半端なかっこいいもんね。中洲の方がやりやすいって聞かれてますけど、最近来たんで。いや、あどうなんだろうね、歌舞伎の方が楽しいですね、やっぱ、うん、中洲の方がやりやすいなら、なんかこっち来てないよね。まあ、確かにねそもそもね、もう多分挫折してるよね。そうそう、あ、うん、リクソの身長108、違うよ、82だって言ってんじゃん、いつも俺よりでけえやん、いつも言ってんじゃん、82だって変えて覚えて、もうニコラマ出るとき部屋見しないって。うん、リクト部屋見してるよ、俺これ部屋見してんだよ。あ、してから帽子かぶってんの、ハット被ってんのに部屋見してんだよ。あ、してるしてる、してるよ、ちゃんとしてる。ほらほら帽子からハト出るってしとるやんけハト出てこわ今日アンチの人がいないな、リクトうるさいみたいな。いつもいんの。あ、そんなにいるんだ。欲しがって中洲と歌舞伎の違いは。あーあーね、コメントがいいね、君はね。なんか狭いからね。狭いね、すぐ繋がっちゃうんだよね。うん、あ、違う、女の子がちょっと痛々しいですね。そうね、ちょっとね、中洲の初回は気が強い、気が強い、すごい、うん、焼酎ね、ペールにドカー入れられる、ね、そうね、うん、ビンタとか全然されるしあー来た、うるさい、リクト、いつもありがとうね。二人はダメだよ、二人はね一人だよ、一人、いつも ID 覚えとるからね、もう上がっとるからな。中洲のがワイワイ系、そうね、まあ、2部でしたもんね、俺ら。そうね、2部だった。そうだね、みんな2部イコールワイワイみたいな。うん、そんなことはないけどね、2部は確かにワイワイ系やから。うん、めっちゃ飲んでたもんね、うん、酒は飲むね、確かに、うん、でも俺も東京来て思ったんやけど、東京の人たち飲まないよね、うん、飲まないね。これ多分みんなほら福岡にやってたから分かると思うけど、うん、飲まんよね、全然飲まない。俺めっちゃビビってきたのに全然飲まされんからこんなもんでいいやと思ってそう、これこれこれ、ね、リックとホスト始めた時はね超月地獄やったもんね。そうよ、この代表にのヘルプ場内もらってて、いつも狂月直便させる、直便狂月、しかもハーフなんてないからね、フルボトルぐらいのね。ないない。そうよ、そうに、めっちゃ忙しいからずっとヘルプ中ずっとこうさせられて、多分リックと1日フルボトル2本3本ぐらい。そうよそうよで毎日潰れてたよてか東京来て1回も潰れてないの、だからね。あー、もう強くなったよ福岡が、うん、福岡がそうそう鍛えられすぎて、お酒がね。そうそう、全然、うん、ちょっとお酒取ってきます。はい、東京来てね、もう一昨年の12月に来て、そっから1回も遅刻してなくて解禁だから、うん、何ヶ月、今 V 何ヶ月か誰か計算してほしいの。一昨年の12月から、一昨年の12月から V20 何ヶ月今解禁してんの。28ヶ月ぐらい、28ぐらい、8ぐらい、はい、28早いねぐらいかな、そんなもん。真面目やわ、うん、V28 よ、解禁書やばくない。やべえ、大地くんも遅刻しとったもんね、来た瞬間から。おい、もう4回ぐらいしてるからね。あー、もうこれやばい、ね、やばいやばい、こういうとこよ、こういうとこね。俺も V 取ったからね。いや、遅刻しません、もうこういうとこ遅刻ば、あ、そうっすね、いつも、うん、最近流行ってるのがあって、この2人のはちょっと違うなと思うんですけど。何何、一応質問なんですけど、 CM 行くときに最近一発芸やってるんですよね。一発芸、一発芸、そうですね、一発芸なの。そう、最近やってるんですよ。
ただまあ、まあ、どっちか、どっちか大ちゃんね。イエーイ、任せます。代表お願いします。代表お願いします。まあ、その2人ともなんかそういうのできなそうだけど、決まってないわ。モノマネとかでもいいですけどね。なんかやった瞬間 CM に行くんで。ちょっと待って、ちょっと今日家忘れてきたわ。モノマネないっすか。なんも忘れてきたわ。モノマネないな、俺。ないっすか。11年やってこなかったやつだから、ね。やっぱね、このね、なんていうかね、天狗っすね、天狗もやっぱ長いっす。10年プレイヤー草原あるっす。ちょっとね、プライドが邪魔しちゃうんだよね。まあ、本当に。俺がまあ、ゲストやってもよかったんですけど、俺やっぱナレーションなんで、こう、仕方ないっすよね。ちょっと MC がね、最後振りでね。じゃいつも思うよ、CM のね、生き方わかんないの。やっぱこう、じゃあどうぞ、みたいな。面白くないから、うん、あー、なるほどね。一発でやって滑ったままで、ね、あ、のんびりクラブのポーズで、あ、確かに確かに。なんだっけ、それ。やったやん、今。やったっけ。どんなやったっけ、のんびりクラブのポーズって。知らん。え、こんなやんなかった。なんそれ。これのんびりクラブ。CM 行きまーす。CM 行きまーす。これじゃあせーので、これやって CM 行きましょうか。せーの。なんなんですか、この未収は。今月の売上300万、うち入金30円。我がアクアにとっても大損害ですよ、これは。どう責任を取るつもりですか。お言葉ですが、当社に。ようこそ僕のシンデレラ。よく顔文字覚えてたね、のんびりクラブの。こんな顔文字だっけ。いや、それでしょ。これ会長把握してなかったよ。これこれそんなの、あの顔文字じゃないの。りっくんのハット姿みたい。いや、見えとるやないか、うん、めっちゃかぶっとる、めっちゃかぶっとる。泣かすぞ。え、でもさ、その顔文字はこれやけど、上下どっち。違う、俺らなんかしたっけ、ポーズ。何ポーズ。のんびりクラブ。てか今の考えようよ、もう。のんびりクラブ作る、うん、ポーズ。のんびりクラブポーズ作ろう。まず俺しかいないんだよね。うん、まあだからのんびりクラブ。でもやっぱそれを押していって、うん、あ、まさやがいたわ、まさやは。そうそう、あるある。テーマ忘れてるかもしれない、うん、あるある。あ、あるあるね。一応、テーマ、テーマあるある。あるある。何あるある。あるある。いつもあるある、もうこれだって、これやった、これこれやった、のんびりクラブ。こんなんしてたっけ。やってた。あ、大地くんのコール考えないかんよね。あ、ないね、まだない。一応ね、宗志くんが、うん、まあ、さーしーすーせー、そうそうそう。で、もう一個あるね、超新セクシー男、うん、お前のコールになってるからね。ちょっと、うるさい。超新セクシー男前、ほいほい黒く宗志。それもそのまま俺がパクって使ってるから。超新セクシー男前、ほいほい、はじめリクトで。まあ、かね、うん、誰かが嫌がらせで超新って言い出して、まあ、それが定着づいて。だからまあ、ね、じゃあもう超新セクシーもう上げたら、だから俺だってサシスセばっかり言われるからね。確かに、ね、確かに確かに、うん、サシスセ、そうそうそうやね。まあ、大地くんだけ超新セクシー、超新セクシー男前。いや、男前だけ変えればいいや、なんか変えんと。やっぱそうね。で、超新はいるじゃん、超新は絶対いるから。超新セクシー何がいいかな。超新考えるな。超新リックのセクシー、俺だって、まあ、リックとセクシー、超新セクシー、まあ、大ちゃん、集合を。でもさ、そう考えるとさ、あ、でも超新じゃないね、全然。そう、誰が誰か、俺、うん、俺、超新じゃなくなるよ。お前、180とか言ってるけど、179だから。いや、180あるから。いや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 、絶対1センチ差は読んでるやろ。伝わるある、伝わるある。潜在2センチもおる。あー、確かに。これ、補装数2センチ持ってるからね。おっさんあるある来ました。はい、来ました。
そういえばね、来月から一部二部がフィノ分かれて、うん、フィノセカンドっていうのが始まって、ね、まあ今あのコーポレーション風間コーポレーションが二部に行って後期がね、うん、で一部の代表をそのままやってそのままででまあ、うん、俺が代表代行としてやるからよっ、まあ、代行よっよいしょよっよっ何の代行やあ横枕あ語呂悪いわ、うん、もうちょっと上手く作れよ始める詐欺年齢長身長身セクシー、ね、年齢不詳いやいやいや年齢不詳男前なんなんそれ年齢不詳男前受けるビクト代表もうねいつもうるさいって言ってくれる人がいるからもう ありがたいねでもうるさいって言いながらいつも見てくれてるからもうね、まあ、嬉しいねこういうのまあ多分俺が見たいわけじゃないと思う、はい、多分俺のアンチがね周りを見たいんで多分見てるですよね調子にセクシーブルーマン今日だけや今日だけしか使えへん今日だけや毎日は来てこないかんや代表代行ってコールしづらい代行でも別に代表代行って入れないもんね代行入れないね、うんそうそうそう。うるさいばっかやん、もう。傷つくわ。うるさいもん。いいよ、メガネかけて俺外したから。あ、本当に、うん、じゃあ逆にかけるか。かぶるからさ。リクトうるさいとこも、うそアメとムチ違う違うそうしっこ。調子いいセクシー、そうしっこ。しっこってダメやろ。しっこダメやろ、これ。しっこって何まあ、でもなんか決めんとね、でも、うん、そうね、大ちゃんコール結局、超新セクシーは俺のコールでもいいの、ね、もう俺いらないっていうかもうじゃあ、でも差し付けばっかよ結局、大地くんに超新あげたら、俺またなくなるから、うん、そうねそうリクトのコール、もともとの何だといや、ダサイトってなんかねあれ、ま、真面目みたいな真面目みたいな、そうね何なんとかなんとか負けず嫌いあれ、思いやりはそれ、てっぺいさんあ、それてっぺんかうん忘れたななんとか負けず嫌いあ、最速売れっ子あ、売れっ子負けず嫌い なんそれかっこ悪いそうね、最速売れっ子負けず嫌い最速売れっ子負けず嫌いってもうめっちゃキモいやんだからもうそれ使わんねっつってやめてくれっつってあら、無理でしょだってもう、あれだもんねもう結構経ったもんねそうよ、最速もクソももう2年ちょい経ったとかそうそう、最速そう、うん、最速なんとかじゃない最速どう覚えとんねんそうそう、みんなよく覚えてんだよね、うん、ありがたいね、ありがたい、うん、なん最速売れっ子ってしかもさ、その最速売れっ子って作った時さ、うん、全然そんななんかそのくーちゃんが適当に作ったっていうかなんかねそのあれは全部 P が、うん、そうなんかその全部考えて売れっ子とか言われてもみたいな感じの時にくーちゃんが売れっ子みたいな感じでもうそう、まだね、2000万プレイヤーとかでもなんだろうちのプロデューサーさあの他のホストとか同業で行ったらめっちゃ大げさに言う俺のこと、うん、同業とかリクト来てみたいなあこの子ね福岡でもう一番売れててみたいなその時点でまずもう福岡のこと言ってもバレんでしょみたいな盛りまくるもん、ね、そうそうそうで俺もそう言ってるからさあはいはいみたいなむっちゃ気まずい盛りすぎやんプレッシャーずっとしかも福岡でもずっと一番だったしみたいな違うけどと思いながらまあみたいな盛りまくる無理やりなんか盛るなもう最速売れっ子にさせられて合ってるの負けず嫌いだけだからじゃああるあるソシ君滑らない話を滑らない話、うん、なんだろうなでもホストの時の失敗談とか失敗談まずね俺ね最初のホスト初めて最初のバースでお、うん、話し出したまだねあの、うん、白スーツだった頃まだホストがあーイベントとかで、はいはいはい、でおいやめろこれはやめろこれはハードルが高いだろこれはハードルが高いだろえホストで白スーツだったの白スーツで、まあ、バースでやってはいはいはいそっからお、まあ、めちゃくちゃ伸ばされたわけよ先輩もねお、白スーツで姫様たちにねそしたら白スーツが、うん、ねで、ルイとかね、直面させられての、うんまあ、記憶飛びの、うんまあ、店終わって気づいたらお、うん、なんか知らんけどねその自分のホストクラブ入ってるビルと、うん、隣のビルの隙間に俺すっぽら収まってこうやって寝とったんやおおおおそう、それで気づいたら、うん、抜けれんくて自分で、うん、で、こっち全部血まみれ血とね、平気でうわってなって
抜けなくて、俺ずっとビルでこう届かんのよ、ビルの入り口に、俺助けてくださいっつってサラリーマンに引っ張って助けてもらったっていうの。え、それ白スーツ関係あるんですか？え、白スーツは言いたかっただけ、うん、そうですね。あ、やめろやめろ、ハードル上がるな。からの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 、うん、次、まあやめとこうか。さすが代表すごいね、滑らない話してて、ね、こんなでもパッと話せばすごいわ。いや、無理だもんね、そんなの。すごい、なんか降った俺がごめんなさいみたいな感じ、気分に。いや、もう心臓バクバクやもん。やべやべ、バクバク。あ、どうしようどうしよう。そりゃそうだよね。今日さ、あのバーの、バー仲いい、バーの店員で仲いい人がいるんだけど、リクさんお疲れ様ですみたいな感じで、あ、お疲れみたいな感じで言ったら、僕飛びましたって連絡して。なんそれ。僕今日飛びましたみたいな感じで。マジで。バーの人から飛びましたって連絡来たの。やばいな。だから電話かかってきて、なんで飛んだんつって、いやもうやっていけないからみたいな感じで。全然そうだ。そう、フィノ入りなよっつって。いや入れよう入れよう。いや言ったんだけど、いやでもまたどっかでバーで働きたいんだって。うん、ああ。バーしたいんやね。いやめっちゃ面白かったけどね、飛びましたみたいな。みたいな。今までありがとうございましたみたいな。相当やばいやろ。そうよそうよ。飛んだら音質普通ならんかいね。そうなんだよ。からの。これね。からの。大ちゃん。俺。今度苦手っちゃけど。もう四五気流大将書いてあるね。からの大地。いや、彼の大地もこういうの一番気まずいっちゃけど。やっぱ書くと楽しいね。あ、1分しかないかなと。え、マジで。ほらほら、もう大地は大地はもう自分、そうそう、告知してから、告知してから、ね、あの、福岡から、来たばっかなんで、これからもよろしくお願いします。恥ずかしいわ、恥ずかしいわ、こういうの。リクト、起きてから最初にすることは何？起きてから最初にすることは携帯見ることや。まあ、一応今日のあるあるはこれでしたね。はい、イベント前、てんてんてんですね。そうね、また寝るとね。今日の30分の話のまとまりはこれです。で、来週は、なんとフィノ全員出すので1時間枠と。いいの出してくれたね。さすが全員集合だからね。愛してる、愛してる。さすが。あ、そうなんですよ。来週はね、なんと1時間で、まあ、2部制にしようかなみたいな。最初は、ちょっと多くなっちゃうけど、まあ、みんな見てほしいね、フィノのね、従業員を。そう、いっぱい見てもらおう。来週お楽しみに。どうもー、あざした、あざーす。プロデューサーも出るよ。訴える監督に投げかけるすべもなく、黙り込んだことにさえ何回目の錯覚だ。笑っていたろ、先まで使い込んだ仮面を舐め、紛れ込み死んでしまった純情、ましてや無情なこの溺れているんだよ。息もせずに壊れてゆくこの街で、僕らは無力。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。